ちは平和かな。大変だ。交通事故だ。皆さん大丈夫ですか？生きてますか？アンパンマン警察。俺様は大丈夫だけど、車が。私も大丈夫だけど、車が。お気に入りの車、なんとかしてください。みんなの車を助けよう。ちょっと待っててくださいね。いいもの持ってきます。じゃじゃじゃーん。スーパーキャリーカー。この働く車がいればもう大丈夫。早速開けるよ。じゃじゃーん。ドン。よーし、これに乗り換えてみんなの車を助けに行くぞー。どうしましょう。車が完全に動かなくなっちゃったわ。俺様のピカチュウ。私のもみんなお待たせ。アンパンマンスーパーキャリーカーだよ。なんだそれは。いいから俺様の車を助けてくれよ。もちろん。じゃあまずはここを開けて2階を下ろします。じゃあバイキンマンのゴミ収集車を運びます。さあ上に乗せるよ。おー、すげえ、ありがとう。ペカペカ。今度はピカチュウの救急車くんね。救急車くんも上に乗せるよ。シュー。2台とも乗せたら坂をぐぐーっと上げるよ。私の車も運んでください。コキンちゃんの事故車は下へ入れまーす。シュー。私のもシュー。最後にここをロックして、よーし、みんなの車を乗せれたよ。じゃあ修理に出してくるね。キャリーカーってかっこいいな。よーし、じゃあ歩いて帰ろうか。ポッポー。ガタンゴトンガタンゴトン。トーマスだ。今度は電車だ。ポッポー。ガタンゴトンガタンゴトン。アンパンマンとダダンダンの列車だ。ポッポー。なんだとルンだとドキンちゃんとコキンちゃんの電車だ。シシポポシシポポ。SL マンにかわいい機関車っていつになったら通れるのよ。どうかしましたか？アンパンマン、線路が通れなくって困ってるんです。なんだ、それなら僕に任せて。電車が通るときに必要なものなんだ。作っていってみよう。シールを剥がしてペタ、剥がしてペタ、印もペタリ、剥がしてペタリ、バツ印もペタ、もう一個ペタ。黄色のシールを1、2の3。反対側もペタペタペタ。そしてこれをこことここに刺して踏切の完成だ。さあ、これで電車が来ても大丈夫だよ。カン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 。踏切が閉まったよ。ガタンゴトンガタンゴトンガタンゴトンポッポー。ガタンゴトンガタンゴトン。シシポポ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 。パカッ。電車が通って踏切が開いたよ。はーい、コキンちゃん渡りまーす。てててててて。俺様もテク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 。ペカペカペカチュウ。私もててててて。踏切って便利だね。テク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 。ドキンちゃん何してんの？食パンマン様に
手紙を書いたんだけど、ポストがどこを探してもないのよね。そんな時は僕にお任せ。ドキンちゃん、ちょっと僕の仲間を呼ぶよ。仲間？じゃじゃーん。これはね、パパ、新しい働く車、出てこーい。郵便車。荷物を届けてくれるんだよ。このお手紙を食パンマン様のところまでお願いします。じゃあ私もこのパンを配達してもらおうと。俺様はヘリコプターのおもちゃをお願いします。ピカピカチュー。私はピザをお願いするわ。わかりました。じゃあ配達に行ってきます。コンコン。はーい。誰じゃ？メロンパンナちゃんからパンのお届け物です。おー、メロンパンナちゃんからか。郵便車くん、ありがとう。じゃあまたキーパタン。コンコン。はーい。クリームパンダちゃん、お届け物です。わあ、なんだろう。コキンちゃんからピザの配達です。わあ、おいしそうなピザ。郵便車くん、ありがとう。キーパタン。コンコン。はーい、モグ。バイキンマンからヘリコプターのおもちゃの配達です。モグ、それは嬉しい。郵便車くん、ありがとう。キーパタン。コンコン。ペカペ。双子のお兄ちゃんからクマの人形の配達です。ペカペカ。キーパタン。コンコン。はーい。ドキンちゃんからラブレターです。わあ、ドキンちゃんからありがとう郵便車さん。じゃあまた返事を書いたらその時はよろしくお願いします。はーい。いつでも配達します。ではまたキーパタン。今日の配達も終わりだ。ブー。今日はカーキャリアと踏切、郵便車。これで街のみんなを助けたよ。最後まで見てくれてありがとう。じゃあまた次の動画でね。バイ。